これが精錬石の原石、宝珠の精錬力の結晶、次世代エネルギーの基盤。次元の歪みに極めて低い確率で精霊界から流れてくる希少鉱石、可能な限り収集し TM30-22GS-130-570、 それが最後の意味。リリカ・フェルフネロフ、高名な魔族の父と人間の母を持ち、生来高い魔力を有している魔族ハーフ。多数の次元の歪みが日本各地に現れたのとほぼ同時に流れ始めたとある噂。精霊石の原石を集めると願いが叶う。夏休みが終わり、再び始まった退屈な学園生活からリリカが飛び出すのに十分な理由が揃っていた。とりあえず日本精霊庁からの仕事だけど、面白そうなこといっぱいあるっしょ。さーて、最初はどこ行こっかな。日本沈没まであと6日。そんなに精霊石の原石が欲しいのか。だったら精霊界に来ればいいじゃないか。その辺に転がってるぞ。天使の盾となる封印の断りを切り解け。神でも天使でも悪魔でも私に逆らったら聞け。以上。こちら現場の兵道です。数ヶ月前の空間が陽炎のように揺らめく怪奇現象はお茶の間の皆様の記憶に新しいと思います。前回は関東の各地で同様の現象が確認されましたが、今回はさらに広がり、日本列島各地で確認されている模様です。この現象が直接関係してはいませんが、世界的な不況に加え犯罪も多発する現状、社会に蔓延する不安は深刻です。一刻も早い解決が望まれると同時に、お茶の間の皆様の節度ある行動と解決への協力も当局から望まれています。それでは一旦スタジオにお返しします。以上、現場の兵道でした。
沈没まであと5日。精霊石の原石を集めると願いが叶うという噂。なるほど、あなたが行動を起こす立派な理由になっていますね。レースの糧となる封印の断りを切り解け。戦機将来、天使将来。召喚天使、戦闘準備完了。バンバーエンジェル、急いでよ。えあ、行きます。ぐるっとね。あれ戦闘開始だ。えいえうりゃ、アクセル戦闘開始。完了。うりゃあ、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 そこだ、そこだ。もう伸ばしていくよ。ついてくれる。そうだ、返して。やったね。敵戦闘力分析完了。行くよ、行くよ。もう伸ばしていくよ。ついてくれる。そうだ、返して。まずいよ。おりゃ、小牧師ロース。ぐるっとね。ついてくれる。返して。いくよ。ゴール。変えてみる。運命は変えられん。返して。復帰。えいこ。あれ、そこだ。受け道こう。かっこいい。受け道こう。よっよっ。動力緊急停止。さすが、あたし。え、どういうこと。私、ロボに見下されてる。この扱いの悪さ、何何それ。第二の精霊石の原石を。でも、これだけでは足りない。起動させるためには少なくともこの倍は必要。急いで集めないと気づかれるわ。私一人でこの任務は終わらせる。急がないといけないのに。どうして私一人なの。日本沈没まであと4日。ああ、君は確かビリカ・ベルフネロフだったね。いや、そんなに警戒しなくてもいいよ。あんたみたいなタイプに言ってることは信用すんなって私の勘が言ってる。魔族ハーフですんませんね。とにかく私はここの次元の歪みへの対処をしなくちゃいけないから、邪魔しないでくれると助かるな。お、それって邪魔してほしいって意味じゃ。そんなこと言われたら邪魔するしか。なる封印の断りを切り解け。我は信じる命の息吹をもたらす聖なる霊を。罪とがいかに深くとも許し与え助けたまえ。バンバーエンジェル、マイクを出せ。セレッとね。そういや、クレド、おいもらった。えいや、クレド、おい、そこだ。よし、いいよ。ボール、あ、ボール、飛ばしていくよ。ついてくる。そうだ、遅い。今だね。入れとけよ。そこだ。クレド、ぐるっとだめ。セレッとね。それそれ、そこだ。しまった。
やるね。スタートアップデュエル。いよいよ。さあ、仕事だよ。守りじゃない。よっと、輪を伸ばしていくよ。ほら、ふわっとね。見ろ。よっと、ふわっとね。行くよ。アクセル全開。それ、降り立て精霊。行くよ。アクセル全開。やめろ。アクセル。遅い。ワール。ワール。ゼロ。耐えてみろ。かわいいって、スミッソ。なんてね。マブク、うわっ、マジ切れしてるし、逃げろー。日本沈没まであと3日。西王精霊城、ローゼンベルク支部の魔術師ゾロシー登場。精霊石の原石をあなたの手元から消してご覧に入れますよ。レースの糧となる封印の断りを切り解け。僕の魔術は天使の魔術、変幻自在のアルカナマジック。任せときなって。高いのは苦手なんだが。そう、お待たせしました。バイアンジェル、いよいよ。それ行くよ。うりゃ、それどこだ。エイクショーダーとな。それそれグラッドセリオダメージ。いいな、グルッとね。フリックオープン。グルッとね。うわぁ、抜いてくれる。行くよ。ボール、ライオンタイム。ライオンタイム。耐えてみろ。運命は変えられん。ボール飛ばしていくよ。抜いてくれる。ゴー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 。危ない。やろう。あと落とせ。セットパーク。スリー。ふわっと見破ったの。ちゃあ、やっちゃった。どんどん行くよ。行くよ。行くよ。どうだ。抜いてくれる。危ない。行くよ。ゴー。セットパーク。スリー。ワイオさん。ボール。ドロー。よく見てるね。ボール伸ばしていきます。ボールとね。抜いてくれる。ボール、あ、ボール、ドロー。ボール、あ、ボール、ルとね。アクセル全開。かっこいい。どうだ。ありがとう。ゴーレン、リオダメよ。よりか、抜いてくれる。ホット、ボール、ボール、はい、グルッとね。よく見ててね。ボール伸ばしていく。グルッとね。スリー。よっと、どこだ。ピッチョーダー。グルッとね。セット、セット、ボール、ダウン。あれ、いやいや、これからここかな。ゲットラディ、いくよ。ヘイ、ありゃ、どこだ。セット、いくよ、いくよ、いくよ。ボール、どこだ。グルッとね。ちょっと、エイフン。やった。
えてみる。運命は変えられない。危ない。よく見ててね。いくよ。もっと待てよ。ああ、それまとめていくよ。アクセル全開。かっこいい。もっとよく見ててね。変えてみる。こんな面白いの手放せないっしょ。持ってるだけのトラブルが舞い込んでくる。大事にしないなんて最高じゃん。第三の精霊石の原石を確保。少し足りないけれど、私以外にも精霊石の原石を持っている奴がそれを奪えば問題ない。どうして私一人なんだ。なんで来てくれないの。私何でもするよ。何でもしてる。何でも何でも、何だって私とあなたの世界を守るためなのに。私一人なんておかしいじゃない。この任務早く終わらせないと。あなた会いたい。沈没まであと フェルフネロフ校のお嬢様、あまりエルサをからかわないでくださいよ。いや、ちょっと悪いことしたかなって思ってるんだけど、あんたからも謝っといてよ。それは構いませんけど、それよりもお嬢様のその精霊石の原石手放すおつもりはありませんか。これ欲しいの。でもあげないよ。欲しかったら奪ってみろ。封印の断りを退け。我が司法に逆ごぼう。即下に精霊の印輝ける。ちょっぴり痛いけど我慢してくださいね。スタンバイエンジェル。いくよいくよ。アクセル全開。ちょっとだけ。ちょっとだけ。奥でやるぞ。よっと。どう？どこですか？どうだ？かっこいい！なかなか！奥ですの！ちょっとだけ！やるぞ！それ！ワーヌ！ワーヌ！下ですか？アクセル全開！えい！どうだ？あや！ここですのよ。ソニック飛ばしていくよ。ついてくれる。そうだ。決まったね。もっと楽しませてくださいね。スタンプいくよ。飛ばしていくよ。ついてくれる。そうだ。なかなか決まったね。なかなかできやるよ。くるっとね。それあ耐えてみる。おいしいアクセル全開。くるっとちょっとふわっちゃうよ。ふわっちゃう。動けないでしょ。ついてるわっちゃう。どうどうエクセルのオクリスよ。うりゃオクリスのソニー。くるっとね。うりゃアクセル全開。ちょいちょいちょっとどこだどこだアクセル
け抜こう。耐えてみろ。きた。はいいね。それ。ちょいとこだ。もっと飛ばしていくよ。ついてくれる？どうだ。かわいいって罪っしょなんてね。はい、残念でした。これは私のって、あんたも持ってんじゃん。じゃ、ほーら、いっか。ことでしょう。ドレクスラー機関が集めている重要な重要な精霊石の原石を奪われてしまいました。でもきっとフェルフネロッコーのお嬢様が何とかしてくれるはずですわ。私は帰ってエルザに慰めてもらいましょう。何今のわざとらしい情報。もしかして私、あいつから厄介なものを押し付けられただけとか？はい、こちら現場の兵道です。日本各地で発生している怪奇現象を追って、連日西へ東への大移動をしていますが、つい先ほど新たな情報が入りました。大隅諸島のどこかで大規模な怪奇現象が発生すると専門家が分析しました。あのディレクター伝えるべき情報ではないのでは。え、これからヘリで行くんですか。はい、わかりました。レポーターじゃありませんけど、向かいます。日本沈没まであと1。この辺に精霊石の原石がたくさんあるって私の勘が言ってるんだけどな。なんか嫌な感じもする。ここにはドレクスラー機関の完成度や心霊兵器の卓郎さん、日本を沈没させるための。私が持っている精霊石の原石の3本、あなたの2本、合わせて5個もあれば心霊兵器の起動エネルギーを変える。それであんな噂を流して精霊石の原石を集めさせようって。あれ、心霊兵器。それってあたが確か、私はきっと機械に操られている。理由なんかない。ただ精霊石の原石を集めてここに来ることだけを考えているけど、それでいいじゃない。ソフィーが私を追いかけてきてくれれば、ソフィーが私を止めてくれれば。それなのにソフィーは来ない。ソフィーじゃない。あなた何なの。死にたいの。殺されたいの。ソフィーがいない世界なんか滅んじゃう。滅んで壊れてみんな死んじゃえ。それって最高。封印の断りを
じりこけ。エーテルリン契約セール接続完了、召喚。この先には行けないの。なぜならここで私に殺されるから。スタンバイエンジェル。いいよ。うりゃ、どこだ。くらえ。どこだ。くるっとね。ボール、これこれ、くるっとね。はいはい、ボールだ。くるっとね。ボール、どこだ、どこだ。ほい、うりゃ、殺してあげる。死ぬね。くるっとね。下がる。くるっとね。耐えてみろ。やりたい。くるっとね。いかないよ。それ、うりゃ、それ。ボール。えい、ボール飛ばしていくよ。ついてくれる？ボール。はぁ、決まったね。面白い、面白い。ミッター解除。命令バルグ。くるっと、メイレン、アイダルトね。くるっとね。どこだ。えいほ、うりゃ、ボール飛ばしていくよ。ついてくれるぞ。どうだ。はいはい、決まったね。いくよ、うりゃ、それ。メイソン、はい、メイレン、よし、もう伸ばしていくよ。ついてくれる。どうだ。はいはい、決まったね。ぐるっとね。もう伸ばしていくよ。ついてくれる。もう、もう、どうだ。決まったね。ソフィー、助けてよ。なんだっけなぁ、イオリコがそんなこと言ってたような。パパはちょっと関係してたような。ドレクスラー機関の合体戦から数十年を経験させ、完成させた心霊兵、もう止められないんじゃないのかな。死ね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 、私も死んじゃえ。え、ちょっとあれは、あれって何なんですか。はい、カメラ回ってるんですか。大変失礼しました。こちら現場の兵道です。ただいま種子島上空に来ていますが、私もスタッフも言葉を失っています。どう説明したらいいのでしょうか。とにかくもう少し近づいて詳細をお伝えします。お願いします。もっと接近してください。供給源、精霊核接続。1番、2番、3番、4番、5番、接続完了。精霊エネルギー供給開始。動的型精霊可能砲、オーディン起動。防衛システム起動。射出シークエンス最優先。特殊精霊貫通弾、グングニル起動。推進用精霊エネルギー充填開始。弾頭精霊コーティング起
動。8限精霊クラスターロケットスレイプニル起動。推進用精霊エネルギー充填開始。日本列島沈没作戦攻撃座標指定。 FJ35521MM1384339 富士山加工設定完了。心霊兵器ラグナロク設定完了。グングニル充填完了までカウント30。スレイプニル充填完了までカウント60。ラグナロク射出までカウント70。69 68 67 65 64 63 62 61。没ってヤバすぎっしょ。つうか先生機ってわあ、考えるのやめ。とにかく壊す。レースの枷となる封印の断りを退け。謎の建造物の調査に向かい。たいと思ってたんですけれど、消えてしまいましたね。上陸は、はい、中止ですか。以上、種子島上空から兵道がお送りしました。ではスタジオにお返しします。数日後。あ、サキちゃん。おーい、サキ。
あ、ハート、お願い、一人にして。優しくされたら我慢できない。私ね、知ってるよ、サキちゃんが誰よりも頑張ったこと、ヒヨポンのために頑張ったこと。そっか、サキ、それで。リリカ、どうしたの？クラリーチェさんと別れてからずっと元気ないけど。サキが精霊石の原石集めてたのって、あのドジッコメイドを人間に戻そうって思ってたんだなって知っちゃったら、プチ自己嫌悪。私、嫌なやつ。精霊石の原石だったら、私は単純に欲しかっただけだけど、リリカはどうだったの？ヨリコが欲しがってそうな気がしたから、手に入れて自慢してやろっかなーって。だったら私も一緒に自己嫌悪だよ。思いっきり私利私欲だもん。後悔しても何にもならないけどね。願い事が叶うなんて噂、嘘だとしても、サキに協力してたらこんな気持ちにはならなかった。よし、決めた。ヨリコ、行くよ。私が見つける。どうやって？とりあえず家に帰ってパパを拷問して吐かせる。絶対何か知ってるはず。